どうも皆さん、森のニーナです。今日の動画は今月のお気に入りを紹介していきます。実は今回新居での初の撮影なんです。カメラの画角やどの位置が色味的に実物に近いとか探りなので不安はあるんですけど、今どうですか？見やすいですか？スキンケアとか美容にまつわるものを紹介しつつ、おうち雑貨なんかも紹介していこうと思います。おうち雑貨に関してはレビューっていうよりもどこが気に入って選んだかっていうところをお話ししつつ紹介していこうと思います。新居っていいよね。引っ越したばかりのフレッシュな気分って元気だから、皆さんと楽しい気分を共有できたらと思います。それで始まります。スタート。最初に紹介するお気に入りがナンバーズインの9番 NMN レチノールリフトアイクリームです。まずこのアイテムの詳細で言うと、高濃度のねエイジングケア成分がシンプルに厳選されて配合されてるアイクリームです。容器は注射みたいなんですよ。でめちゃくちゃビッグサイズ。ポンプをこうやって押すと1回の量でこのぐらい出てきます。テクスチャーがすごくない？このこっくり感だけど滑らかなのでスルッと伸びてくれる感じです。割とね少量でも伸びるんですよ。あんなにこっくりしてるのにアイクリームとしてかなり優秀だと思います。摩擦も気にならないし、割と重ためです。なので夏以降重たさは気になるかも。で何が気に入ってるって馴染むの。塗った瞬間から私みたいな薄くて乾燥しい目元でもふっくらと柔らかい触り心地になるので、メイク前使うとアイシャドウとかがいい感じに乗ってくれる。一応レチノールなんですけど、使い始めてまだ2週間ぐらいなんですけど、全然ピリつきとかはなかったです。私はアイクリームを試す時全顔に塗ってそのアイテムが良いかどうかという判断をするんです。なんでかっていうと、全顔に塗って肌がふっくらして当たり前なんですよ。いいやつだったらね。だけどふっくらもしないものがたまにあるんですよ。でこれは1回使っただけで翌日の自分の肌にびっくりして、私の体感としては張り感を出させてくれるアイクリームだなと思いました。匂いはね全くないです。成分で言うと純度 99% の NMN と NAD リポソームカプセル化されたレチノールが入ってるので、韓国の技術リポソーム化がすごいらしくて、かなり奥まで浸透してくれるような処方だと思います。あとナイアシンアミドも 4% 入ってるので、気になる目元の張り感やシワ、クマ、あとたるみとかねくすみにもアプローチしてくれるような成分の集まりです。かなりコスパいいんじゃないのかなと思います。あとね容器がねエアレス容器っていうところもいいなと思いました。やっぱレチノールってすぐダメになっちゃうので、光も通さないし、買った直後の新鮮さっていうのも保ちやすいかなって思います。こんな短期間でこんなこと言っていいかわからないけど、乾燥による小じわ程度だったら割とすぐにふっくらさせてくれた気がします。まず張り不足、肌がしぼんでるなっていうお悩みをお持ちの方にぜひね試してみてほしいアイテムです。プチプラなので試しやすい。続いてのアイテムはフォトバリアの365クリームです。韓国で20秒に1個売れてるっていうアイテムでめちゃくちゃ現地で人気なんですよ。私も2年前とかに持ってたんですけど、あんま使ってなかったんですよ。だけどそんだけ人気なんだったらちょっとまた使ってみたいなと思って、また新しく買って使ってみたらマジで良かった。2年前の私なんで使わなかったって後悔したぐらい本当に良かった。スペック的には目立った効能っていうのはないんですよ。乾燥と敏感肌を優しく保湿してくれるっていうアイテムです。面白いテクスチャーなんですよ。これ洗顔料みたいな感じなの。クリームってさもっとのぺーっとしてません？これはなんか水で混ぜたら泡立ちそう。なじませてみるとすんごい柔らかいんですよ。固形だったのがオイルみたいにスルスルと伸びてひんやりした伸ばし心地で、重すぎないのにしっかりとね守ってくれる感じ。匂いはね全くないです。頬塗っていきます。ほらもうこれ大好きなの。塗った直後の肌が理想的。どんな時期にもピリつかないし、ごわつきも一発。保湿力に関してめちゃくちゃ高い。夜つけて朝起きたら潤いが残ってる。で公式見ると120時間保湿できるんだって。すごい。でコスパ的には 80ml だったらもう全然安いですよね。含有成分は高密度のセラミドカプセルが入ってるそうです。カプセル状だから塗って中でほどけてくれる感じで、このカプセルの中身で言うとセラミド NP とコレステロール、脂肪酸、肌に近い成分だから溶け込みやすいそうです。1ヶ月使ってみた感想
想としてはシルク肌。直後はオイルっぽいのでテカリっぽく見えるんですけど、翌朝洗顔後の顔がマジで絹みたいな顔になるんです。乾燥によるごわつきが減って滑らかさと絹のようなツヤ感を一番実感できた。今の私の肌トラブルって全ては乾燥が根本の原因な気がするって思う方に、あと最近バリア機能が落ちてるなという方なんかにもこれを私は差し伸べたい。続いてのアイテムはレナクリスカッサプレートです。これ見た時にまずね、口コミがすごく多かった。フェイクが多いんじゃないかってレベルで、だから最初あんま期待してなかったんですよ。だけど使ってみたらよかったの。あとなんかデザインがリファみたいじゃない。1500円なんですけど、これ高級感もあっていいですよね。で素材で言うとステンレス製なので水にも強いのでお風呂とかでも使いやすいってところが気に入りました。形状的にはサメの上のやつみたいな感じでこうやって握って使ってるんですけど、てかここの肉を落としたかったのでいい感じのマッサージ器具欲しかったんですけど、めちゃくちゃ首にフィット感がすごいピタッとフィットするメリットとしては一点に集中しないから刺激が強すぎない。あんまりやりすぎずにしっかり老廃物を流せる。ポイントでこうよりも広範囲で一気にこうやって流し込む方が短時間で終わらせられるのは肌にとっても摩擦される時間も減るっていうのがすごくいい効率的なアイテムだと思いました。週1とか週2でやってるんですけど、オイルをたっぷり塗った状態でこういう感じでね、骨の上をゴリゴリするんです。私は顔の癒着が気になってたので、ここがゴミ箱らしいんですけど、老廃物のゴミ箱の入り口に向かって流してあげる。なんか笑った時の頬がゴツゴツ感がこれをやると減る気がした。めっちゃゆっくりお肌が引っ張られていないか気をつけながらカッサを使ってます。むやみにこうやったらダメ。顔やるのが怖い方は首だけでも全然顔も一緒にスッキリする。この耳の後ろに向かって流して押しながらちょっと下に向けるの。30秒ぐらいやったら鎖骨に向かって流す。これはねちょっと完全私のオリジナルの使い方なの。肩とか首のこりもマジでスッキリするの。弱い力で流れてくれるので、時間オーバーしすぎるとここが赤みとかすぐ出ちゃうので、そこだけね気をつけてください。効果の実感としては使った翌日にスッキリするってよりも2日3日かけて朝起きた時の顔がスッキリしてるっていう感じでした。安いのに優秀だから結構ギフトとかにもおすすめかも。短時間で弱い力で老廃物を流せるので、今まであんまりカッサ使ってなかったいう人に結構おすすめかも。続いてのアイテムはバイユアのセラムフィットベールデー UV エッセンス。カラーがシアーピンク。一番最初使い始めた時はそこまで他と差があると思ってなかったんですけど、徐々にこればかり手に取る日が増えて、理由を考えてみたんですけど、シンプルに使ってるとその日の肌が調子いいっていうので、今月すごいこればっか使ってたんです。スペックとしてはスキンケア成分がね 82%、 クレンジングが不要、日焼け止め兼化粧下地、 SPF50+、 PA4+、 テクスチャーはこんな感じです。買った直後はこんな分離してなかったんですけど、最近分離するんだよね。振ったら解決するのかな。振っても割と分離してる。でもオイルっていうよりも化粧水みたいな感じです。塗り広げるとめちゃくちゃ伸びよくないですか。結構明るめのピンクです。香りは石鹸とフローラルが混ざったような感じ。塗ってみるとマジで綺麗。ほらすんごい綺麗じゃない。めっちゃ肌がしっとりしてる。パールなんだよね多分。直後の仕上がりの綺麗さもそうなんだけど、時間が経った後に乾燥しないしくすみにくいっていうところが個人的にすごく気に入っている。版画を仕上げてみました。地黒な私でも自然に透明感と血色と品の良いツヤ感を手に入れることができました。成分で言うと水仙エキス、ホワイトトマト果実エキス、奥ダミエキス、オニユリエキス、オリジナル複合成分バイリビタ。仕上がりの効果としては色のカバー力っていうのはないんですけど、ドーナツ毛穴とかが光の反射によってごまかされてる感じ。数値も高いので、これからの季節紫外線対策アイテムとしても強き味方になると思う。紫外線対策とスキンケア、美肌見せ全て叶えたいという方におすすめなアイテムでした。続いてのアイテムはじゃじゃん、混乱ショップで購入したバスマットです。もうちょっと小さいと思って届いた時に大きくてびっくりしたんですけど、立体感が可愛くない？このホテルっぽいデザインに惹かれて買ってみました。ディテールで言うとタオルの内側に四角い枠があって、中央の文字サルード
ビーンズ、なんだろうね、何語だ。でね、使い心地、吸水性で言うとマジで何も問題なくて割と分厚い。ただ1個言うと乾きにくいかな。ちょっとだけ厚みがあって足を置いた時に気持ちいい。可愛いですよね。お風呂上がりにこれに自分の足を置くたんびに本当にホテルで生活しているような気分になれるので、ホテルライクなお家にしたいっていう方にね、すごい提案したいバスマットです。続いてのアイテムはじゃじゃん、リプティックのマイルドハンドウォッシュ。私 C 社好きなんですよ。数年前まで C 社で怖いイメージあるってテレビで見かけたことがあったので、私の動画をねたまにね癒されるって言ってくれる方もいるので、そういう方がニナさんって怖い人なんだって思われると思って、あんまりそういう話しないようにしてたんですけど、私タバコ吸わないんですけど C 社好きなんですね。中目黒かなんかでウッドベースのおしゃれな C 社のお店があって、そこのお手洗いも綺麗で、そこにねこのリプティックのハンドソープが置いてあったんです。一目惚れ。大きいけどどうしようとかいろいろ検討した結果買いました。でかくない？ハンドソープだよ。 350ml ガラス製のボトルでリフィルが可能なアイテムです。でね、1万円ぐらいするな。テクスチャー自体はジェル状で、ぬめりはね残らずにすっきり洗い流せます。泡立ち自体は結構控えめ、その分泡切れもすごいいいので使いやすい。香りはラベンダーとハーブの香りとちょっとだけバニラみたいな、ムスクみたいな複雑な香りもいろいろ入ってて、だけどアロマ寄りの香りなので自然な香りが好きっていう方には好まれるはずではあると思う。成分で言うと公式の説明なんですけど、古代から評価される上質なプロヴァンス産ラベンダーっていうのを配合してるそうで、これがね肌の再生促進に優れていて手肌を整えてくれるような成分らしいです。使っていて実感した効果としてはマジでバラない。私めっちゃ頻繁に手洗うんです。ペットも飼ってるし、料理の最中もまだ料理終わってないのになんか触った後手洗う。なんか手に何かついてることがすごい苦手で、これに関してはマジで何回洗っても手が乾燥しない。普通のハンドソープより。ただ香りが結構残るんです。だから1回目使った時はすごく心地いい程度に香るんですけど、何回も洗ってるとどんどん匂いも重なって強くなっていくので、そこだけ注意。お家の洗面所をホテルライクなラグジュアリーな環境を目指している方に提案したいアイテムです。続いてのアイテムはリンメルのワンダーラストアイシャドウスティック001番スターシャインドリーム。これめっちゃバズってたじゃないですか。私1000色持っていて、その中でも驚いたのがこれ、色がグレーなんですよ。夜のパーティーみたいな時にしか使わなそうな色。ハードル高いじゃないですか。かっこいいメイクしたくてもしっくりくるアイテムに出会えなかったんです。でこれは日常使いしやすいし、瞬時に高級感ある顔になれる。だけど派手さはないの。塗ってみますね。私30過ぎてから毎年いいジュエリーを身につけて、なりが似合う女性になりたいっていうのが年々目標にしていたんです。このアイシャドウは超近道。ジュエリーが似合う女に瞬時になれる。かといって普通にランチとかこれ使って出てたんですけど、すごくない？やられたって感じ。ちょっと感動。ベスコス入れたかったけど入れ忘れちゃったんですよね。悲しい。なのでね、ベスコスみたいな感じで紹介します。今年一番衝撃を受けたアイシャドウです。このラメ感、見てるだけでドキドキしちゃう。マジでこれパーティーだったりちょっとお呼ばれした時にお高いものを身につけるわけではなく、メイクだけで高級感をまとわせたいっていう時にすごくねおすすめなアイシャドウです。ちょっとおうち雑貨挟みます。今更紹介するってレベルのアイテムかもしれないんですけど、無印のこのアクリルのボックス、こういうねむき出しの棚で奥のもの取るときに手前のものが結構落ちちゃったりとかするから箱入れたいなと思ってたんですよ。なので久々に無印のアクリルのボックスを買い足したんですけど、まあ美しいこんなになんかごちゃごちゃとしているのに、これが照明の反射によって輝いてくれているので、これがあるだけで全然違う。見て、上の段まだ片付けてないんだけど、何もない状態よりもこっちの方がなんか高級感あるの分かります？本当に買ってよかった。全部うちの収納はこのアクリルにしようかと思うぐらいお気に入りです。サイズ感で言うとこんな感じ。私の手のひらこういう感じ。いかがだったでしょうか？今月のお気に入り紹介でした。楽しかった。少ない？じゃあおまけこれ
これはね、中身が何が入ってるかわからないっていうドラえもんのアイテムで、前回のさ、今月のお気に入りで私がもうドラえもん大好きなのをひたすら語ってたんですけど、それに対してすごい喜んでくれてる視聴者さんの方多くて、こんな素を見せて喜んでもらえることがあるなら、とっとと自分の欲をもっと YouTube で出してもよかったなと思いました私の動画のコンテンツって美容のチャンネルだから、私に興味がある人が切ってると思ってないんです。なので、いかに自分をあまり出さずに必要な情報と、それに対して私が実感したこととか、そういうところに留めて動画でおしゃべりしてるので、ドラえもんで喜んでる自分を見て皆さんも楽しい気分になってもらえたのは想像以上に嬉しかったです本当だったらこんなのね紹介するほどでもないけど、ドラえもん好きな人多いのかな、もしかして。これ可愛いですよね。なんかね、ドラミちゃんとかもあって、最初ねドラミちゃん狙いだったんです。袋に入ってるんですけど、こうやって手探りで触りながら絶対ね、ドラえもんかドラミちゃんのこの顔だけのやつ当てたいと思って縁を触ってさ、一生懸命探したの。だってね、400円ぐらいするの。400円って高くはないよ。でも400円払っていらないもの当たったら超嫌じゃん。だから一生懸命ね探し当てた子なんです。マジで可愛い。エンディングトークまた長くなりましたが、でも意外にエンディング楽しいって言ってくれる人多いからな。最初オープニングでさペラペラ喋ると閉じられちゃうのよ。だからここまで残ってる人多分私のことが好きな人だけだから、エンディングでは好きなだけ喋ってるんですけど、こっからね36だし、とことんね素を出して末永くやっていこうと思います。なので一緒に年取っていきましょうね。悩み相談なんかも一緒に考えて答えを出すことはできると思うので、なんか悩みとかあったらなんで悩み相談お姉さんになろうとしてるんだろう。いやだってさ、悩み多い人多いのよ、この世代は。また久々に質問コーナーとか、結構前回リクエスト多かったので質問コーナーとかも近々やろうと思います。インスタで募集して溜まってるのがあるので、先にそっちを与えていくと思うんですけど、また募集する際にはインスタで皆さん投稿してみてください。この動画が楽しかったな、ためになったなと思っていただけたら、よかったらチャンネル登録、高評価ボタンを押していただけると今後の動画投稿の励みになります。いいね、チャンネル登録まだしてない方は押してください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね、おやすみ。夜更かしは気をつけてね。慣れちゃうと睡眠時間どんどん短くなっちゃうよ。